今日はミモザを使ったスワッグボードを作っていきます。こんにちは、枝金商店街の花屋の優です。このチャンネルではご自宅で簡単にフラワーアレンジメントが作れるコツを紹介しています。使ってほしい花材や作ってほしいものがありましたらコメント欄の方にコメントお願いします。それでは今日はミモザを使ったスワッグボードを作っていきます。スワッグボードは木のボードなどに草花をアレンジしていきます。背景があることによって絵画のように飾れるのでとてもおすすめです。それではやっていきましょう。道具の紹介をします。こちらミモザです。ハンドラインになっています。今日2本用意しています。はい、こちらはグニーユーカリと言います。1本用意しています。こちらが今日のボードになります。20センチ、20センチのものを用意しています。はい。ハサミを使います。ハサミを用意してください。はい。こちらは地巻きワイヤーなんですが、花を留める際に使います。短くても大麻です。はい。そして麻紐ですね。リボン代わりに使用します。はい。ボードにつけるためにグルーガンを用意してください。以上です。早速作っていきます。まずはサイズを合わせます。こうなります。ちょっと切ります。これね、ここで出てしまうと、ボードの意味がなくなってしまうので、サイズを見極めましょう。でユーカリも、ある程度サイズは見てください。で、下っ端取ります。ここで使いましょう。あんまり多いと、ボードが引き立たないので、ユーカリこのぐらいでいいと思います。はい。ということで、今度束ねます。少し広がるような形でだんだんと作れたらいいなと思います。はい、こんなイメージですね。はい、でここにも入れます。よいしょ。はい、こんな感じですね。でこれがここに入ります。ちょっと揃えますよ。したら今日は輪ゴムとかは使わず針金でここ巻いちゃってください。今持ってます親指の下に針金入れてぐるっと巻いて後ろでひねりましょう。止まれば大丈夫です。極論。よいしょ。はい。こんな感じですね。で、切ります。で、針金が見えてしまうので、ここは麻紐を使いましょう。麻紐を使って、リボン代わりですね。こんな感じですね。で、ちょっと巻きます。こんな感じです。そして一回後ろで巻いちゃいましょうかね。きつく締めます。で、ちょっと麻紐に余裕があるので、こっちが表に持ってきてリボンみたいなものを作っちゃいましょう。よいしょ。でこうですね。ちっちゃめリボン。いますね。長さ合わせてください。はい、こんな感じで今スワッグができました。ちっちゃいスワッグですね。これを今度は貼り付けます。ここでグルーガンですね。でまずここの麻紐のところにいっぱいつけますと少しこっちにもつけておきましょう。はい、で貼ります。少し押してください。よし、ついたかな。これでしばらく押さえておきましょう。簡単に止まってしまうと思います。はい、ということで完成です。完成しました。今日ミモザは半分ドライのものを使用しました。咲いているものを使用するとドライフラワーになった時にかなり印象が変わってしまうので咲いているものを使わずに半分ドライかドライのものを使用して作っていきましょう。今日もありがとうございました。